皆さんこんにちは、女流棋士の香川真央です。さあ今回は私が監修している永世乙女の戦い方、早乙女こうちゃんの制服でお邪魔しています。制服母の手作りです。さあそして詰将棋、今回からは北浜健介先生の問題を使わせていただきます。かなりいい問題ばかりですので、皆さん心してかかってくださいね。それでは今日の問題です。玉方1一香、2二玉。攻め方1四馬、2五歩。持ち駒は飛車です。この問題のポイントを解説します。さあ持ち駒飛車ということで、この飛車、早速最初に使っていきたいというかね、他の馬を動かす王手だと、同じく玉とどこに行っても取られてしまって、これは取っかかりがちょっとなさすぎちゃうので、最初は飛車を使う王手になりそうです。さあどこに打つでしょうか。縦から行くのか横から行くのかというところが悩ましいですね。縦だとしたら2、3車か2、4車と打つ王手になるでしょう。でこの場合そうですね、2、4車だとこう上に逃げるんで、2、3車だと下に下がったり横に行ったりする王手というのを考えていかなければなりません。そして横からの王手は、例えば3-2からこの9-2までかの、何箇所も王手があるわけですけれども、正解はただ1箇所になってくると思います。で気をつけなくてはいけないのは、やはりこの3-3からの脱出ルートですね。ここからはもう大海が広がっておりますので、こっちに逃げられてはもうさすがの馬と飛車もひとたまりもありませんということで、3-3に露骨に逃がさないようにするというと、2-3飛車あるいは3-2飛車の王手になりますが、3-2飛車には2-1玉、ちょっとここから続くかどうかなんですね。もう1枚あれば詰みそうなんですが、もう一押しがちょっと足りないかなというような気がします。そして、3-3逃がさないもう一つの王手、2-3飛車、これは結構難しくてですね、3-1玉には3-3飛車成で詰みなんですけれども、3-2玉と逃げられた時、これが詰むかどうか。ここからね、王手するとしたら、例えば、飛車を動かしてこう馬で王手するというような5-3飛車成みたいな王手考えられるんですが、これ1-1に香車がいるんですね。1-4香車と大事な馬取られてしまう手があります。でこうなってしまうとちょっと残念ながら竜一人では王様捕まえられないので、これもなんだか難しそうですね。さあただ他の指し手もあるかもしれません。ちょっとね、いろいろな飛車も王手なんですけれども、いろんなバリエーションがあります。ちょっと頭をもう一絞り考えてみて、大事な初手探してみてください。それでは正解発表です。正解は4-2飛車、3-3玉、2-4馬までの3手詰めでした。皆さん解けましたか？それでは解説いたします。正解は4-2飛車でしたが、この飛車打ち、実はここしか正解がないんですね。何が違うのかというと、先ほどヒントのところで3-2飛車、2-1玉、これは詰まないねなんて話をいたしまして、遠くから飛車を打つと、どこでもそうなんですが、2-1玉の瞬間に3-2飛車成の、詰みを用意しておりますので、こういう意味に関してはどこに打っても変わらないんですね。ただ5-2
にも左側に打ってしまうと3三玉と逃げられてしまった時に、やはりこの3四歩とか4四とかのルートが、まあ、2四馬とか例えばしても4四玉とこうどんどん逃げられてしまうんですね。これが、やっぱり厄介なんですけど、この問題を解決してくれる唯一の打ち場所が実は4二飛車でした。これもね、2一玉には3二飛車なりの先ほどの手と同じで詰みなんですが、問題もね、3三玉の時、この時に何が違うのか、実はこの4二の飛車はこの縦に4筋に逃がさないようにこの縦の引きを利かしているというのが横引き以上に大事なポイントでした。こうすることによって実はあの最終手のこの2四馬、この王手で上に3、4の地点や4、4の地点に逃がさず、しかもその4、2の飛車ね、取られちゃいそうでちょっと近くから打ちづらかったという方もいるかもしれないんですが、馬の斜めの利きが効いておりますので、これで詰め上がりという風になりました。まあ、非常にこうシンプルなこの最初の図からこの唯一の原点の飛車打ちというところで、まあさすが北浜先生だなというような問題だったと思うんですけれども、あのいろいろなね、あの応手を考えることができて非常にあの難しい手応えのある問題だったと思います。皆さんはこの組み立てできましたでしょうか。ここまでご視聴いただきありがとうございました。いかがでしたか。よろしければチャンネル登録、そして高評価もよろしくお願いいたします。北浜先生の問題集、いい問題ばっかりなので、ぜひぜひあの本の方でも挑戦してみてくださいね。そして永世乙女の戦い方もよろしくお願いいたします。それではまた次回もお待ちしております。ありがとうございました。